はい、ピーハラドン。マンドが来ました、マンドが来ました。なんだ、夏が来るっていうのにさ、マンド？うん、夏はね、マンドが来なきゃ夏は来ねえぜって。カリアはね、そんな街なんですよ、みんな。ふーちゃん、すっごく悔しいことがある。私、絶対今度生まれ変わっていけたら男だよ。だってマンドはね、ハッピーが女性は着れねえんだよな。そしてね、ピーハラドンドン、この太鼓が叩くのがね、私のこの人生の夢だったんですよ、みんな。いいですか？マンド、マンド、マンド。マンドが来なきゃね、カリアは始まらねえぜ。はい、何を食べる？はい、みんな、煎じを食べなきゃいかんよ。煎じだ。おじいちゃんがね、おばあちゃんがね、藤子を早く昼寝せようよ、ほいでないとな、マンドなんか温室で言ってやへんぞ。はい、煎じも食わしてやらないよ。ほんとおばあちゃんダメなの？寝れないんだよ、ドキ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 して。うちの母なんて、母ちゃんなんてね、マンドやりながらね、板前にね、パタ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 、まな板にやりながら、今度踊っちゃうんだよ、パチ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 とね。はい、これが私たちの家族一同、いや、カリアのシンボルだ。マンドがなかったらね、夏なんか来ねえぜ。名古屋祭り悪いけどね、負けないよ。はい、安城の七夕いつもやえちゃう。いや、今年から来年からと言いながらみんなでつづってゆっくりゆっくりと離れてもらったんだ。おふて岡崎の花火も離れてもらったんだ。昔おいちゃんがね、ミゼットに乗せてね、乗せてってくれたんだよ。警察のに捕まりそうになって五六に乗ってたんだよ。ミゼット警察の人が、あ、一人だな、うんうん、俺は一人しか見なかったぞ。これが人情ってもんだ。いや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 、カリアの人がマンドが知らないなんて。いやいやいや、やだよ。ふーちゃんやだよ。いや、マンドが来たら夏が来る。よろしく。